いしょ。蓮見先輩も神崎先輩も長旅お疲れ様っす。おっす。出迎えに行けずにすみません。俺たちも俺たちで毎日地元のアイドルと戦ったりしてて余裕なくって。地元のアイドルよりも他の ES アイドルの方が厄介だけどね。地味にチクチク嫌がらせしてくるし、若月の先輩たちはそんなダセーことしないと思うからまあ安心だけど。嫌がらせと決めつけるのはいかがなものかと思うでござるよ。全部偶然、不幸な事故とも思えるでござるし。忍くんは心が清らかだよね。どうかそのままの君でいて。おっす。忍くんは流星体の両親、 ES の希望っす。ふふん。そしてアイドル業界最強の忍者。相変わらず元気がいいじゃねえか、流星体の小僧ども。それだけがとりえっす。元気はあり余ってるっすよ。流星体は改めて森沢先輩が隊長に復帰して何もかもやっちゃうようになった分、俺たち年少組は随分余裕ができたっすからね。このぐらい楽な方がいいの。頑張りたくない。二人だけで何をボソボソ喋ってるでござる。拙者も混ぜて。ダメ、忍くんだけは濁らせたくない。忍くんは俺が守る。近頃言動がおかしいでござるよ、緑くん。皆さん、お食事の用意ができましたので、お利口さんにして席についてくださいね。判断しながらで大丈夫だけどな。あんまり動き回らないでほしい。料理にホコリなどが入ったら大変だ。なんで一番偉い人たちが給仕してるんすか、先輩方。むしろ普通に疑問だが、なぜ貴様らが料理を運んでくる。ここ貴様らの親戚などがやっている店なのか。いや、全く知らない店だが、店主のおじいちゃんが腰を悪くしているようだったので、料理の皿などは自分たちで運んだ方がいいと思った。はい、この人数ですしね、全部のお皿を一人で運ぶのは大変でしょうし。そうかよ、相変わらずいい子ちゃんたちだな、てめえらは。いろいろしんどいこともあったっぽいし、ぐれてても仕方ねえのによ。拗ねても何も変わんないっすから。はいはい、料理の配膳をしますよ。お寺の人は生草は食べられないですよね。サラダをどうぞ。うちはそこまで厳格ではないんだ。海ぶどうは沖縄っぽくてちょっと嬉しい。あ、新海殿、申し訳ないが我は魚は食えぬ。はあ、何故そんな愛する我が子を亡くした母のような顔をする。相馬、今なんて言いました。お魚が食べられない、意味がわかりません。さては、あなたは相馬ではありませんね、偽物。入れ替わりネタ、偽ヒーローネタは特撮の鉄板だけどな。お寺の人、さてはうちの相馬を入信させましたね。おいしいお野菜の味を覚えさせて、生草を食べられない体に。妙な言いがかりをつけるな。あの、
蓮見殿は関係なく、我はその変わっちゃいましたね。そうだ、悲しい。海産物が豊富な沖縄で、相馬とたくさんお魚の話ができると思って、僕楽しみにしてたのに。そんな顔をしないでほしい、深海殿。これは仕方ないことなのだ。我も別に魚が嫌いになったわけではなく。なぜ俺たちは沖縄くんだりまで来て、チワゲンカマガイのものを見せられている。夢の先が中心だった頃は毎日こんな風に賑やかだったしよ。俺はむしろ懐かしくて嬉しくなっちまうけどな。